ぜかその日に金を使うっていう意味もなくてよくわからないルールなんかもうなんかループ確かにね無限ループメシダジョークスアバウトジャパン Do you know the Japanese word? ホスグルイホスグルイ are women who are crazy about male host clubs and spend a lot of money. By the way, a male host club is a place where women can drink with their favorite good-looking men. In a host club, the customers are treated as princesses and they can be entertained by their favorite prince. But the main difference between a real princess and a princess in a host club is if you want to be a princess and talk with a prince, you'll have to pay a lot.Hosts are competing for sales, so they try to make the customers feel good in order to spend a lot of money on them. That's why they treat their customers as princesses. As a result, some women go crazy about their host and become hosugurui. Then they spend a lot of money in the host club and go into debt. This is a fairy tale of hosugurui, even though they have a debts. They want to keep being a princess and meet their prince. So first, they become a hostess. Then, they need more money. Eventually, they work as a prostitute to afford to become a princess in the host club. They are totally different from Cinderella. Instead of the witch using magic and changing them into a princess, the princess pays the host club money and gets treated like a princess. A few days later, when the spell is broken,That dream time comes back to them as a hellish invoice. Host clubs offer special prices for new customers. If you are new, it costs only 1,000 yen to 3,000 yen to enjoy staying there for 60 to 90 minutes. So it's very reasonable and easy to go. So it's very easy for everyone to go to. But inside, there are lots of ways to spend more money, like Costco.So today, I'll interview my friend Akane. She is a hosugurui and ask her, why are you crazy about hosts? So after watching this video, you'll understand why they go crazy about going to host clubs. Meshida! Hey guys, it's Meshida. Welcome back to my YouTube channel. I'm a comedian and I introduce funny Japanese culture. If you are interested in that, please subscribe to my channel and please check out my podcast, Patreon, and other YouTube channels too. And I'm organizing my solo stand-up comedy show in Tokyo. If you are interested in that, please check out the link below. So, see you in Tokyo. Meshida!どうも、皆様、こんにちは、今日はですね、スペシャルゲストをお招きしております。私の友人で、社会を救う仕事をしている、あかねさんです。どうもお願いします。あかねでーす。改めて、じゃあ、ちょっと、お仕事は何をされてるんですかね。男の人に、はい。ロマンを。売ってると。売ってます。あー、なるほど。要するに、こう、ね、この日本社会から性犯罪を減らしていると。治安を。そう、治安維持体ってことですよね。なくてならない存在、この日本が平和であるためには。飯だ。でも自分はホスグルイですよ、ね。うん。その定義は何かな、ホスグルイの。まずはめっちゃホストに行きまくってる。それが生活の一部。うん、か、もう一人の子にもうすごいお金を使うようになったらもうホスグルイの。飯だ。もともと、ジャニーズ好きだったから、多分それの感覚。Japanese Entertainment is the most famous company for producing idol groups in Japan. Fans follow their favorite male idol group, like groupies. あ、じゃあジャニーズ結構追っかけてたんだ。めっちゃ追っかけてました。さあ日本つつ裏裏。うん。ホストって共通するものがあるんですか？担当がいて、その人をこう応援するみたいな。うん。手の届くかっこいい人とお酒が飲める。あー、なるほどね、うん、ジャニーズになっちゃうともうコンサート行ってもうちょっと違う世界のキラキラした人を応援するっていうになっちゃうけど、うん、ホストに行くと横に座ってくれて、うん、イケメンでタイプの自分の推しが、うん、推しと飲める会える、うん、そしてたまに何かできるっていうのもある、うんうん、飯だ。ホストにハマる女性はオタク系が多いと思うんです。多いね。ジャニーオタからホストっていうのは多い。そうね、多いかな。あとはそのビジュアル系バンド。2.5 次元俳優最近流行ってる。 2.5 次元俳優何それ。あのアニメのキャラクターを舞台とかでやる、うんうん、あ、そういうのにハマってる女子。そうそうそう、同じだもんね、システムは、うん、自分の推しを決めて
彼にお金を、まあ、グッズ買ったりするのと同じように投資をして、こう成長していくと人気になっていくっていうので満たされる、うんうん、メンヘラ精神病んじゃってる子。どういう時に精神病むイメージ？え、かまってくれないとかじゃん。あ、そうだよね。男性が連絡くれなかったりとか、うん、ちょっとこう予定と提案されたりとか冷たくされるとメンタル狂っちゃう、うん、そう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 。だからこそ依存しちゃうと、ね、そう。でもさ、茜ちゃんの場合はちょっとプライベートなことを言って申し訳ないんですけど、まあ彼氏もいるわけじゃないですか、うん、彼氏は彼氏でいてうまくいってんすよね。あそこじゃやめとこう。飯だ。風俗嬢、キャバ嬢が多くて、あと昼食してる子とかで多いのが看護師、保育士、美容師、みんな接客業だ。やっぱそうだと思う。あ、だからか。普段こう接客してこう尽くしてあげてる分、うんうんうん、そうするとね、逆の立場を味わえるっていうところっすよね、うんうん、でもなんかその風俗嬢とかキャバ嬢の人って、まあわりかし頑張ればお金稼げるじゃないですか、うんうん、けど結構看護師さんとか保育士さんとか美容師さんって、あの大事な仕事だけど給料って安いじゃないですか、うんうんうん、そういう子たちはホストいて大丈夫なんですか？多分、うん、そういう子たちは、うん、その1回はの会計は薄くないけど、うんうん、数をこなすみたいな、ショートセット、あ、そう、相場で言うと大体こんぐらいで飲めるなみたいな。ちょっと2万とかじゃない？あ、まあ2万とかでいけるから、うん、まあそっか、月何回かだったら別に、そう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 、大丈夫っていうことか、うん、でたまにそれが行き過ぎちゃうと、あの違う職業に、うん、キャバクラとか、まあ、ちょっとその夜のお仕事に転向する人も多かったりとかするわけですね、うんうん、Hey guys, thank you very much for watching this video. If you like this video, please give me super thanks. It helps me a lot. Thank you. 飯だ。まあ、あんまりちょっとお金ない人たちがちょびちょび行き始めて、うんうんうん、お金払えなくなって借金になるわけじゃないですか、うん、借金になってそのホストから勧められるわけも、なんか風俗やった、あ、そういうのもあるし、あ、自分からもあるし、まあ、なんかホストクラブと連携したりするの？あるよ。あ、やっぱそうなんだ。ホストがちょっと強めのスカウトとつながってて、あ、そっち系か。そうで、そのスカウトを紹介してもらって、で稼ぐとするじゃん、うん、したら、うん、まあ、担当にこうなるじゃない、うん、流れるじゃない、うん、そのバックを担当がスカウトに。おー、そういうのもあるんだ。そういうのもあるね。飯だ。最高というか、どれぐらい月使ったことあります？200いかないぐらい。おお、結構だな。それは一番何にお金がかかるんですか？あー、シャンパンタワーやったりとか、うん、そのシャンパンタワーっていうのは、いわゆるお客さんが、あ、まあ、その女の人が担当のホストに、なんかお祝いで、そう、それって一回いくらぐらいなんですか？なんかもう、それはピンからキリで、うん、私は100万。もう普段のお会計とは別のプラスアルファの100万。そう。それはどういうお祝いですか？これ昇格みたいな。昇格？ね、ホストの世界には昇格があるわけ。そう。普段はだいたいアベレージどんぐらい使ってるんですか？5万以上。あ、5万以上、うん。5万からどんぐらいレンジは？月初めにやるタイプで、月初めにバーンってやる時は70、80いったりする時。それは何？もういろんなホストにおごるわけ。どうお金をこう。使ってくるかホストで。なんかホストって、うん、その日の売り上げが1位の子がラストソングって言って歌を歌えるの。で、例えばまあ、うん、飲んでるじゃん、普通に。はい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 、で、飲んでて、うん、中間発表みたいなのがあって、ラストオーダーっていうので、うん、巻き上げる子もいるし、みたいな。あ、ゲームだね。そう、本当に。なんかその自分のお気に入りというか担当のホストがラストソング歌うために、そう、こう女性同士がお金を出して、そうそうそう、私のお気に入りの出せるわっていうところの競ってるわけです。で、歌を歌ってくれたらもう最高みたいな。飯だ。店舗で基本的にもう指名は永久指名なんだよね。そう。じゃあもう一回指名したらもうその人を常に指名しないといけないんだ。そう。一人の担当に結構お金使ったんですよね、うん、使ってて、でも最近なんかその担当を切ったって言ってたじゃないですか、うんうんうん、やっぱその切るっていうのもやっぱあるんだ。ある。それはそのきっかけは簡単にどんなことだったんですか？ただただお出かけをするしないっていう。お出かけをするしないで、ね、今まで月100万投資してきたけど投資のリターンもなく終わっちゃったんだ。終わっちゃう。きっぱり断られて。ちなみにその彼とはそういうファックな関係はあったんですか？ない。あ、それはあれか、ホストによっても営業の仕方が違うの。そう。そのホストはあんまりその一線を超えないホスト。そう、超えなかった。チームしたことない。ちなみに彼にはどれぐらいこう担当でその彼をこうなんていうのかな、推しでやってたんですか？8ヶ月ぐらいじゃない。じゃあトータルもしかしたら500万ぐらい使ってるかもしれない。うん、チューもない、うん、じゃあなんかそういう行為もない、うん、あ、だから結局依存と維持、う
依存と意地名言出たね。なんかそこまで一緒にやったから頑張ってきたからっていうで一緒にまあなんてそのホスト界の中での位を上げていきましょうっていう、うん、まあ RPG で育ててるのもあ、ね、そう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 、うん、だからも依存しちゃうんだよね。意地はやっぱりそこまで使ってきたから下げれない。そっかそっかそっか。え、でもそれでそいつお出かけしろよだって500万使ってもらってでしょ。飯だ。まあホストも毎日やっぱただ営業してるだけで儲かんないんじゃないですか、うん、なんか結構テレビで見たのはいろんなイベントやってるみたいな、うんうんうん、人やみたいな、うん、最近そういうのに行ったとかっていうのはないですか。最近というか来月なんか3チームに分かれて。あ、お店で。そう、何を競う。売り上げ。売り上げ。あ、いかに女性が頼むか。そう、そういう高いお酒を入れるかみたいな。ああ、だからホストはイベントあるから助けてくれというので来るんだ。依存と意地で行くわけね。大体どんぐらい使う。使うかは多分1000万以上使うか。1000万。1夜で。1夜ですげえ。同じチームだったらいいけどさ、違うチームだったらさ、もうなんか無理じゃん。無理って思ってるけど、うん、まあどれだけそこで大差つけられないように。つけられない。そうそうそう、そういうこと、そういうこと。メンツを保つためにね。そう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 。ちなみにどれぐらいまで行こうと思ってる。貯めれた分。この年末年始で稼いだろう、うん、え、それを全部じゃあその彼に捧げるわけか、うん、結構周りもそういう子多いんだよね、でもホストって、うんうん、ホス狂いしてる子は、うん、もうホストのためになんか結構生活があるみたいな、うん、それでいかに感謝をされるかだと思う、うん、当たり前にされちゃったらもう女の子は、うんうん、もうはぁってなるし、うん、感謝されたい、依存されたいっていうところがあるのかな。 あ、まあ、あると思うよ。飯だ。病んでる子も多い。ハマって病んでる、うん、どうやって病んじゃうのそれは。ずっとなんかホスト店行ってもなんかみたいな泣いちゃってることが。でもそれでもホストはそこからお金を巻き上げるんだ。うんビジネスなんだね、うん、私もそうでした。あ、そうなったことやったの。あった、あるあるある。店でもうなんかもう無理みたいな、もう見合ってないみたいな。あ、あなたのサービスが、うん、私はこんだけ月稼いでもう課金してるのに、うん、あなたは何を提供してくれるのか。そう、会ってくれないし。そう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 。それはでもホストが下手くそなんだよね多分、うん、それでウェーってなってると、うん、担当じゃなくって、うん、ヘルプたちがどうしたみたいな。女の子がお金を使えば店の売り上げも上がるから、まあそうだよね、いかに切れないようにさせるか。うわー、だからそういう時とかはもう上の店長とか代表とかがすぐ来て、うんうん、来てサポートするんだ。そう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 、出した優しくするんだ。そう、それはあかねちゃんの場合どうやって解決されたの。お前がいてくれたから俺、うん、今の俺がいるんだしみたいな、ごめんねって言われながら、なぜかその日に金を使うっていう意味もなくてよくわかんないルールなんか、もうなんかループ確かにね、無限ループホストってある意味腹黒くなきゃできないよね、うん、無理だと思う、優しすぎたら無理だよ。飯だ。自分はその夜のお仕事の人っていうの結構リスペクトしてて、うん、普通に心から。なぜかというとそれがなくなったらやっぱりこう治安荒れるし、うん、ただ片や一方働いてる側の女性すごい大変だと思ってて、うん、だって好きでもない男、うん、でよくなんか基本的には風俗かっこいい人も来るかもしれないけど、基本は、うん、プライベートで満たせない、うん、人たち、もしくはちょっと変なことをした人たちが欲を満たしに来るわけだから、うんうん、すごい疲れると思うんだよ、うん、でその頑張って稼いだお金をこうホストに、どういう感じなんですか、うん、浄化浄化清められるわけね。そう、そのためにこうドカーンっていくわけか。そう、おー、無限ループですね。飯だ。Thank you very much for watching this video. If you liked this video, please like and subscribe to my channel. See you soon. Bye bye.